どうもこんにちは、たかしです。今日も元気にいきましょうね。いきます。はい、今日はトリプルでございます。来ました、新決戦バルトロメオアルティメイトを初見で挑んでみたいと思います。行きましょう。お願いします。はい、そしたら今回はどうしても私は新宇治殿を使いたい。はい、無限に船くぅーで、多分富士虎富士虎だったら多分いけると思うんですよ。新富士虎富士虎だったら何も知らないくせにでも多分その新フェス限で大抵いけるじゃないですか。だから多分いけるっていうのを見越して富士虎なんだけど、本当は超進化美容がいいんですけれども、まだできてません。だからちょっと際どい。これがもしかしたら超進化魅力だったらいけるのかもしれないけど。なるほどね。で、敵は心なので、まあもう地属性の斬撃で固める感じですね。いやー、いけるかは全く分かりませんぬ。固めていこうぜ。分かんないなぁ。行きましょう。はい、お願いします。今しかも俺すげーダセー格好してるから今。なんでそれ来たの。ちょっと前後でいいわ。はい、ゴリラ殺しても覆われてるな。ビーブック残忍無比のイカれたスーパールキー、今最も携帯海賊し、海賊ナンバーワン、海賊はバルトラメオ、エロ戦場病一郎、バカだこれすげえ、殺しはもう届いた。お今日これならばすげえ、ノロマとかすげえ言葉使うの。シーンボール憎い、この野郎騙したな。おならかと思った一瞬ブーイングでした。リッキーもいる、リクオガンゲーわー。さあドイツから行こうか。お母様準備を、いつでも撃てる時を知らせよ、高間。おめえ、まさか今のでビビったべか。くざくざ年で潰しゃぬ顔見えてみ。まあ、急にモブ感急に、ざっこに急にモブ感試合行きましょう、勝てっかな。そう、あのサム、これが来たかったの、どうしても。ルフィの、あれね、ルフィのドレスローザの衣装。で、何や、待って待って。鳥だけだ。勝つの俺だ、うおー。攻撃アップ。はい。今、こっち説明させて。ちょ、うるさいもん。あの、ただこれ半袖だから寒いってなって、あったかいパーカーしたいって。すげえ出せえじゃん、マジ。中学生みたいな格好してる。行きましょう。これどうしようかな。多分別に藤田パーフェクトでも 3.25 倍出るから、うん、前の3人は勝たさないときついよね。はいはい、だからパーフェクト出しつつで行きましょうか、うん、じゃないと最初の3人全く弱いもんな、この状況だと。ちょっと行ってみます、それで。あ、いけそうだ。ただでさえ 3.25 ってやっぱ強えな。強くない、そういうか。うん、強いっす。あー、ちょっと難しい、ちょっと早めだ。あー、いっぱいいる。あー、てかすごい2人いるじゃん、エリザベルとか。ちょっと練習しよう、この辺で練習していかないと多分やばいと思う。グッド、グレイト、パーフェクト、オッケー。イエーイ。まあ、藤虎は後半に持ってった方がいいな、多分攻撃力が高いだろうから。うん、せ、800、めちゃくちゃ高かった。あ、ムキムキゴリ女さんがいるからなんかしてくるかな。なんかしてくる可能性はありますね、うん、行ってみましょう、うん、ここはグッドグレートパーフェクトでいっちゃおうか。あ、飛ばないんか、やばい、飛ばなかった、マジかー。いや、でもいい読みではあったよね。お、何もしてこない、優しい、はん優しい、はん優しいじゃないか、優しいじゃないか誰わかんない、わかんない。なんで、あ、まあ、いえ、ちょっと一応どうしよう。なんかで、なんだっけな、俺これ何の漫画だったかな。あれか、磯野くんか、孫悟空セル優しいじゃないか孫悟空。いやいや
そんなこと言わないと思う。優しいじゃないか。随分と甘くなったな、孫悟空。違う、俺これね、なんかバカリズムさんからなんかネタで、なんか教師のネタで、すげえ声低くやるネタが、なんかこの間たまたま見たんですよ、なんか録画してたやつ。お母さん、ね、お母さんってやつだ。そうそう、それでした、それでした。なんだよ、それ。お母さん、ちゃんとやってください。頼みますよ、お母さんっていうやつ。っていうやつ。あ、てかやべえ、フジトラってさ、受けるダメージちょっと上がんのか。やべえ、これ何パー上がんの。何パー上がるかちょっと分かってねえや。ただね、ジスローが全然来ないね。はい、3面。なんかやばそうだよ。てめえら。強いのと共闘してんじゃねえよ。船長効果、うわ、ダルシー。うわー、ダルシー。ダルシー。ダルシーじゃん、マジで。ダルシー、6ターン。あ、ただ 2.5 倍でよかったよ。6ターンは。長くね。ダルシー。ダルシー。いやいや、なんで今それ混ぜてきたんだ。言いたくなっちゃった。言いたくなっちゃった。これどうしよう。グッドグレートパークだと15割れない気がするから。いや待って、2ターンが4人いるんだよね。でこのターンでできるだけ倒しておきたい。後ろのデーブさん倒したらね。そう、あ、じゃあここでもう前倒したらこの2人倒しに行くか。ね、一応ね、うん、1体でも確実に倒していきましょう。あ、でも鬼軍もあ、コンボ4のタイプだった。コンボ4のタイプ。コンボ4のタイプ、これできるっしょ。 OK、 ちょっと確実にいこう。あ、全然取れないんだ。確実に、イエーイ。まあ次からちょっと1体食らっちゃうか、これ。何、うわだる、うわお邪魔固定じゃん。うわ3点ね。ねえ、サントゥンヌ。サントゥンヌは無理じゃないこれ。待って、今こいつやってきたよね、うん、だからなんか青いやつ、青いやつなんかやってくる可能性があるから、ね、こいつを先倒すか。あ、でも後ろのゴリラくんもゴリラ、いやゴリラとかしてくるよ。巨人だからゴリラじゃねえか。攻撃してくる。とりあえず、うわこの、うわどうしよう。うわ、誰か使っちゃう。使っちゃえば。ちょっと待って、ブロックって何ターンだっけ。10ターン。あり、あり、うん、遅延だし、あり、あり、全然あり、うん、よし倒せ倒せ。いけるかな、これグッドグレートパーフェクトじゃない方がいいか。うん、15だし、ね、15だしね。はいはい、ノーマルミス。あ、全然飛ぶタイプじゃん。あー間違えた。あ、気持ち悪い。いいんだ、これ出すんじゃないよ。てか全然飛ぶじゃんこいつ。余裕じゃねえかよ。あ、待って、後ろやっとけよかった、バカ。こいつは倒す。膝つかせたいね。いけんの、それ。膝つかせたい。でもその効果わかんなくない。いや、じゃあ検証の意味込めて、初見だし。あー、ちょっと待って、つくでしょ、ギリギリ。ギリギリつくんじゃないこれ。頼む、バイバイ、もう、わーしゃいしゃい来ました、これ。オーケーオーケー、これで、あ、3ターンも稼げんじゃん、ナイス。ただちょっと待って、これ倒しちゃダメだよ、倒しちゃダメ。ちょっと倒さないで、絶対に。危ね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 。いや、まあでも次で船長交換切れるから、うん、いいんじゃない、それ一回買っちゃえば。ちょっと一番弱い人誰だ、この人か。1400万のか。あー、頼む。まあでもどうせ倒したよね、これね。だからできるだけいきます。はい、無理ですよね、そりゃそうですよね。はい、4面。わっ、うーわ、出たよ、出たよ、これ。これちょっと、お前、だいぶ厄介ですよ、お前。おい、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 ここで遅延じゃねえか。全体ダメージないですか。全体ダメージの人はこうか、ちょっともったいない。ちょ、いや、ここで使うわけにはいかないでしょう。フジトラ？超もったいないよな。ただ待って、ここで負ける可能性今大いにあるから。レンニク邪魔をランダムで入れ替えて2ターンの間斬撃と野心タイプはよりスロート扱いってことでしょ。いや、もうこれ一か八かだな。あ、でもフジトラさん、ああ、でも実ロに変えるのか。実ロに変える。ただお邪魔があるから
でも全20ダメージ20回10回だったね。20回20回そうだからここは切り抜けられる。フジトラ使っちゃうかも。使えばまあね、いいんじゃない。うん、使う、もう使っちゃう、わかんないから。ハイパーイパイ使わせていただきやすよ。今今しき海賊たちの残した戦いの残骸。かっけえ。さて、せめて足が地獄へ案内いたしましょう。しょ、頼む、飛んで。まあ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 、オッケーオッケーオッケー、まあまあオッケーオッケー、支援があるからオッケー、大丈夫だよね。もうワンパン狙いでしょ、だってミンゴとあれで。そう、もうワンパン狙い。あーよかった、全然飛ばないタイプだと危なかった。ちょっと実力もったいないな、この辺で。あ、ゴージェ飛ぶじゃん。回転頼む頼む、実力来い。 OK、 まあいいよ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 、全然順調全然順調。ランダム変換だけやめて、本当に時間出たこいつ。グワーボブ君君は誰だい。モブズかモブオです。誰だい。イングジョニア30人余り。ん、じゃあほぼしょんべんしてやがるぜ。あっぜーなんと大歌手の面前であれをあらわに用を足し始めた。はあ、快感だね。これは誰かこいつを止めてくれ。真面目に大会に挑む者もいるのだ、小僧。背後を狙うが許せよ。おい待て、そんな無防備な男。行け、やっちまえ。どうした。なんて、何をしたら攻撃したこと取れた。 お前は何なんだバルトロメオ。うお、ここでなのね。んまだいたんだべか。へいはは、おめえから地獄に落としてやるべ。来た。さあどうですか、ワンパイいけるんですか。ワンパイ生き返った時も見送るからね。へはははぼちぼち決着か。半端な攻撃じゃ俺には効かねえべ。なんでつ、な、今何、何、何、残り2回必殺技のやつ。1ターンで2回しか使えない。でも大丈夫大丈夫じゃないか。いやもうでもワンパンしかない。あー待って、ミホークがあれじゃん、バリアあんじゃんあいつ。うーわ、これどうする。でもここで仕掛けるしかもうないから、うん、仕掛けましょう、はい、2体しか使えないから、うん、この2人だね。もう半減すんのちょっと、もうわーしょうがないな。いきます。はい、はい、ちょっと待って、大丈夫だよね、本当に大丈夫、本当大丈夫。一旦2倍だよね。持続性のが2倍、持続性する手がランダムですから。だから最初にこっちだね。危ね。はい、ストライクね、ストラクチャー、ストライクストラクチャー。全然かい。おいおい、ちょっと逆に苦手出ちゃったよ。おい苦手出ちゃったよ。攻撃力高いんだね。ミホーク1600、まあフジトラ1800になってるでしょ。はい、じゃあミホークとドフラミンゴにやればいいんだね、うん、はい、3人揃ってんだね。うん、ミホークとドフラミンゴですよ。ミホークとドフラミンゴですよ。はい、で2回も終わっちゃったから、終わっちゃったんだ。これもグッとくれてパーフェクトでしょ。ここはちょうどいいじゃんだよね、うん、いけるいける。うわ待って、これ俺ミスる気がする。いけよ、ミスる気がするんですけど。いきます。オッケー。うお、全然食らわねえじゃん。体力むちゃくちゃあんじゃん。1本ぐらいか。うわマジで、もう容赦しねえべ。なんだ、喋っただけです。うわもう負けやん。とりあえずこれで、うわもったいねえ。300でもバリューは崩れるか。あー何これ、有利姿か。あ、いけんじゃないの。いけないっしょ、これで。いける。だってこっち何もないんだよ、倍率。あ、そう。うわーマジかよ。いきまーす、一応やれるだけやります。あーでも1万3000暮らしてこないパターンある。だから弱らせない、むずくね。でもさ、あーでもいけるか。もう行ってみよう、行ってみよう。お願いします。ブルックの方が上、はい、
無理だね、無理だね、言わせないようにしよう。念のため、念のため、念のため、はい、俺ならどうだべ。あー、防御アップしちゃう感じね。全然強いじゃないかよ全然強いじゃないか。めっちゃ食らうじゃん。ちょっと待って、ちょっと待って、体力が思ってたよりも多い。めっちゃ多いな。多いな。はい、メンツを変えました。フレンドに藤虎さんが0人というわけで、調子が見よくできました。0人、はい。これね、絶対長身髪よく、長身髪よくだったら多分いけると思う、はい、そんな感じがする。で、メンツ的にはこんな感じでございます。で、レイリーで3回で使った、うんうん、1回遅延してね、って感じです。あとは使ってない。で、今ここでみよく使います、こっちの、はい、どうせ必殺技制限なんで、はい、いきます。多分そんな飛ばないと思う。まあ1でも食らえば。おお、飛ぶやった、いいよ。しかもスロットが割といい。めっちゃいいじゃん。これね、これね、でこ何回か今もう負けてるんですけど、うん、あの5ターン封じなんですよ、うん、だからそれを使っていった方がいいと思うから、スロット残して、はいはい、だから封じを使おう、うまく。どの人をうまくさせるの。後ろ2人はどっちにしよう、どっちでも大丈夫だから。多分ゾロ封じのルッチ封じになるから、どうせターン数同じでしょ。いなくなった。いや、います、いますよ。なんで急にいなくなるんだよ。で、あ、そうか、まあ大丈夫、これで大丈夫、大丈夫。はい。で、一回、この人は確か6なんですよ。だからこれで生きるはず。よし。来た、スロットも超いい。神。イエーイ。よし、これでお肉ちょっと取って、一回攻撃多分耐えれると思うんですよね。オッケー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 、いいよいいよ。2ターンでぶっ飛ばすんでしょ。2ターンぶっ飛ばしです。勝てっかなぁ。いきます。まずゾロを使う。そしたら2対 1.75 倍で、ドフラミンゴの子供をドゥン。先にミンゴでいいんだ。なんて、あと他誰使うの。ルッチ先なのか。なんで、いや、わかんない。ミンゴはスロット移動できるからさ。確かに。ただ2倍なんだ。あの、ミンゴは2倍で、かつ1ターン目でドンってやってからミホーク打たなきゃいけないから。あ、そうか。絶対にドフラミンゴ。次は結構運だね。次のターンはもう運です。それはもうしょうがない。この状況はもうこれでいきます。順番的に言ったら1500、1600、1672、1695ね。はい、いきます。もうこれはパーフェクトでもね、グッドグレート関係ないから。はい、何してる。ミスが多いよ。ミスが多い。ミスが多いな。うわ、スロットがうんちっちの地じゃん。とりあえず使います。はい、あ、いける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 。あ、こっち先だったかな。ただ 10% これでいけんのか。これ 10% ってくるの削れるじゃん。ただ状況的にスロットが悪すぎる。スロット来てたら絶対勝てんじゃん。これキャス。よっしゃー、来たー、来たー。あんだけスロット状況悪くてもいけるね、いけるね。確かに、てか、まあもしかしたら状況次第では確かに先にルッチでもいいかもしれない、うん、今の感じだと。あ、でもルッチは 10% 減らすんです。だから今の良かったかもしれない。あの、ミホークでどんな後 10% 減らすから。あ、そっか。そうそうそう、バリアを終わった後、バリアの終わった後削る、蓋を削れるから。やったー、勝てたー。いけました、いけました。何回負けたかな。3回3回ぐらい負けました。やりましたー、やった。おい、だけでも知ってる常識だね。はい、バリアクラッシュなんですか。2段階ですね。一番上の2段階が、はい、2ターンの間、各敵おのおのに対し3000を超える部分のダメージを超激減し、3000って結構強いじゃん。体力を最大体力の 50% 回復。え、50% 回復で、敵のうんうんうんと残り体力1で体力効果を5ターン減らす。なるほど、なるほど。確かに厄介な時あるもんね。なるほど、はい、やりました。
なんとかクリアしました。バーリア、まあ昨日のテンションザムビでございます。ダーン、なかなかやるやつだべ。もちもち決着か。ウフフ、時は満ちた。守られていたのはお前たちの方だ。あとは撃つのみ。どうか動き出せキング。なんだべあれ。パーンチ、ドゥーン、うおー、すげえすげえすげえ、爆弾みたいな。なんという恐ろしい威力。これはもうリング上での生存など不可能。ん？おお。バーリア。指をすれば人はバリを張れる。ガキでも知ってる常識だべ。俺はバリバリの身のバリア人間。バリアクラッシュ。うわ、戦うぞ、エジザベロー2世。戦闘不能。エビ力勝者は畜生。バルトロメオ。畜生と言っちゃってるから。いやぁ、てめら全地獄へ落ちろ。ベーベー。はい、というわけでございました。なんとか勝てましたね。これ多分全然超進化ミホークでいいわ。超進化ミホークちょっと早くスカル落として超進化させます。はい、はい、そんな感じでございました。今日も見てくれてありがとう。ぜひぜひチャンネル登録お願いします。お願いします。明日も楽しもう。またね。俺が早すぎた今、忘れてた俺が。